再開していくぜ。さて、まず今回は何をするかっちゅうと、一応前回コメントの方で、あれ、いろいろとね、いただいてましたね。まず一つ。こちら、世界の南西のところにね、なんか経験値を分配してくれる人がいるっていうことなんだけど、多分、ここのことを言ってんのかどうかわかんないんだけど、わしは、自称賢者ザッパーじゃ誰っていう、誰って感じ。お主は28人仲間にしたようじゃなって、こんだけ。こんだけなんすよね。よくわからん。もっと仲間をいっぱい集めてくると何かあるっていう、そういうことかもしれん。はい。で、あと今回仲間キャラはとりあえずルシア、ティーア、コリオ、アリスとなっております。で、ボス戦でカスメトルを使ってほしいっていうコメントあるんだけど、いつ何時さ、ボスが始まるかわからないから、そういうことを言い出すと常にアリスを入れておかなければならないという、そういう事態になるわけで、それもね、ちょっとね、そしたらアリス固定かっていう話なんだけど、まあ見た目はね、割と可愛いキャラなんでいいんですけど、カスメ取るによって今後積む可能性があるのであれば入れておきたいと思いますが、そこのとこいかがでしょうか。ボス戦からカスメ取るを一回しか戦うことのできない敵からカスメ取るを使わないと今後何かしらのフラグが折れる可能性がある。アイテムを取り逃すとか、そういうフラグが折れる可能性がゲームの進行上問題がありそうなのであれば、まあもうアリスを入れるのはもうやむなしって思いますけれども、そういうのがないんであれば、今回はアリス、今回はアリスパートということで、次回以降はまた別のキャラをね使っていこうかなと思います。はい。で、あとは今回やろうと思ってるのは、万族の村に行ってほしいって言ってるのと、あと雪国の方ね攻略しよっかなーって思ってます。で、ああそうそう、あとティーヤね、ティーヤ入れてるんですけど、あえてレベル上げはねしないで、レベル1からね、あの動画を撮ってる間だけでのんびり育っていこうかなーって思います。で、一応ね技覚えさせたこの感じこの感じですよ、この魔法強い、間違いなく強い一つも使えないけど一つも使えないけど間違いなく強い。メギドフレアとか、このティーヤちゃんが徐々にね育っていって、わ、めっちゃ強いやないかこの子ってなるのをね、ちょっと楽しみにするっていう形でちょっとね運用していこうかなと思います。はい。どうやらティーヤちゃんはね割と強キャラらしいですね。強キャラって言われたら使いたくなってくるじゃねえか。私はね別に能力がめっちゃ高いキャラだから、ちょっとゲーム的には自重するかとかね、そういうことは一切いたしませんので、よろしくお願いいたしますあとペコペコさせときました。いろんなキャラ、前回仲間になったキャラをとりあえずペコペコさせときました。ティーヤとこういう仕様まず、はあ、ずっとそのキャラなんだ。来るの早まったかな。さあさあお姉さま、どうぞこちらのベッドにおかけになって。いや、なんで椅子があるのにベッドに。やだな、ソファー代わりじゃないですか。私は椅子でいいから。ちあ、今ちって言った。あ、今お茶入れますね。睡眠薬とか入れてないか大丈夫か。そういえばティーヤ、学校の方はいいの。出るみたいに休学してるの。学校って、いや仲間に入れといてなんだけど、学業の方は大丈夫かな。何言ってんですか、ティーヤは学校なんて言ってませんよ。え、じゃあなんで学校の制服着てんのよ。あ、学校の制服だったのそれ。それアクスタンの制服でしょ。え、そうなんですか。ティーヤはてっきりハンガーの制服かと。いや、ハンガーに制服なんてないから。そうなんですか。お姉様を目指してまずは格好からって、服屋さんにハンガー向けの服を聞いたら、そこの主人がこれを勧めてくれたんです。確かに多少の魔法防御処理はしてあるから着てるってレルも言ってたけど。で、試着したら制服姿で戦う女の子、萌えじゃーってこの服届いてくれたんですよ。いや、多分それ萌えじゃなくて萌えの方だと思うから。まあ、可愛いけど。あ、もうこんな時間。それじゃあこれで失礼するわ。せめてお茶だけでも飲んでいってくださいよ。ごめん、もうすぐ夕飯だし。そうですか。ちーやっぱりお茶に何か仕込んでたわね。あかん子やな、この子な。可愛いな。お、レベル上がった。お、もうないんだな。プリシラ。
試作品4号完成。何ですかその人形。よくぞ聞いてくれました。これが私が長年開発しているお手伝いゴーレム試作地チャイブ。チャイブ？ゴーレムって普通戦闘用じゃない？それを細かい作業に特化したゴーレムがこれってわけ。ウッドゴーレムの製法に大和高校からのからくり技術を踏み込むことによって細かい動きが可能になった。企画して掃除洗濯果てば料理までできるようになった万能ゴーレム、それがお手伝いゴーレム。のはずだったんだけど、これがなかなかうまくいかないのよね。何か問題あるんですか？ボディの方はうまくいったんだけど、肝心の指令ワードの設定がうまくいかない。はあ、プログラミングですか。ゴーレムって基本的に攻撃しろとか通すなって感じの単純な命令しか受け付けないのよ。まあ、それで戦闘用しかないのか。だから火事みたいな行動させようと思ったら細かい命令をいくつも組み合わせる必要がある。例えばゴミ拾いにしても、まずゴミが何がゴミであるかを認識させて、それをどう回収するか、どこへ持っていくか、捨てる場所がなかったら代わりにどこへ持っていくか。そう聞くとめちゃくちゃ複雑だね。普段私たちが当たり前にやってることもゴーレムにさせるとなるととても難しいのよ。試行錯誤の末、なんとか吐き掃除だけでもできるようにしてみた。これがこの4講義ってわけ。早速試してみましょうよ。ではスイッチオン。ウィーン。チャイブ床を吐いて。さっさっさ。おお、すごい、本当に吐いてる。今度こそうまくいった。ザッザッザッザクザクザク。あれー、ザーシューザーシュー床ストップ力が強すぎるのも困ったもんだな。完成への道は遠そうね。はあ、あれ、まだいける。もう数日休んでくるべきだったか。ウィドウ、まあ次回だな、それは。おトレーニングかい。トレーニングの最中でした。いや構わない、終わるところだ。ねえルシアさん、ルシアさんからも言ってよ。兄ちゃんいつもこうなんだ。こうって？兄ちゃん暇さえあれば訓練してるし、ベッドで寝ないで椅子で寝るんだよ。剣を持ったまま。いや、いつ襲撃を受けても対応できるように。襲撃って、兄ちゃんもういい加減にしないよ。もう暗殺業はやめたんだからさ。しかし幼少の頃からそう仕込まれているので、ベッドではかえって眠れないのだ。でも椅子じゃ疲れが取れませんよ。少しずつでいいから寝るようにした方がいいですよ。それはそうなのだが。幼少期から暗殺者として育てられたから完全に習慣になってるのね。なんとかしないと。なんとかしないとっつって、なんとかして、あれ、まだビコビコしとる。おいっす。あのままじゃやっぱりダメだよね。でもそうすればいいのかな。全然いい方法は思い浮かばない。お、ランさん、どうしたんだ。道路のど真ん中でため息ついて。通路のど真ん中。何か悩み事か。悩みっていうか、あ、ランさんなら何かわかるかも。少しいいですか。なるほどね。どうしたらいいと思います。今のままじゃウィドウさんの体が持たなくなっちゃうと思うんですけど。俺はお前さんの方が心配だよランスさん、まあ、ずっとそういう生活をしてきたっていうなら多少のことは大丈夫だろうとは思うが、これから先のことを考えれば直した方がいいかもしれないな。そうですよね、やっぱり。でもどうしたらいいのかが全然わかんなくて。まあ考えられるのは、一つには体が完全に慣れきってるってことだろうな。俺たちにとって横になって寝るのが当たり前のように、あいつにとってはそうやって寝るのが当たり前なんだろうな。そればっかりは本人の心がけ次第だからどうしようもないが。で、もう一つ、これは想像だが、まだ完全に信じきれてないのかもしれないな。お前さんはともかくとして、この船にはあいつが知らない奴もあいつを知らない奴も多い。他人の気配が強い場所でそうそう寝られないだろうな。元暗殺者ならなおさら。いつ命を狙われるかという用心が理屈ではなく本能に近いところであるからだろうな。信じてもらえてないんですかね、私たち。お前さんのことは信じてるだろうさ。ただこの船もクルーが多いからな。その気配に機敏なんだろう。敏感なんだろう。その辺は慣れるしかないだろうな。慣れる。人の気配が多少あっても安心して眠れるようになる。それが一番だろうな。ふむ？どうすんの？というわけで寝てみましょう。どこで？これ。通路？何がというわけでなのかさっぱりわからないのだが。ですから、ウィドウさんがベッドで横になって寝られるように、まずは人の気配に慣れるところから始めてもらおうかと。こんな時間に部屋を訪ねてきて、そして君がここでそれを言う理由がわからないのだが。それはですね、人の気配に慣れるということで、やっぱり他人がそばにいる状態で眠れるようになればいいのではないかと思って。でもいきなり親しくない人が来てもウィドウさんも困っちゃいますよね。ですからとりあえず私のそばで寝られるようになればいいのではないかと。心配しなくても私はウィドウさんをどうこうしようなんて思ってませんし、ここは飛行船ですから安心です。安全です。いや、そんな心配はしていないのだが。そうですか、なら早速君はどうするつもりなんだ。私が眠るまでそばにいるとしてだ。私がいつまでも眠れなかった場合、君はいつどうやって休むつもりだ。第一、いくらそういう理由があるとはいえ、夜遅くに男の部屋を訪れ、
下手をすればそこで一夜を明かすということを、明かすことになるという言動は避けた方がいいと思うのだが。伊藤さん、紳士やな。それは、気遣ってくれるのはありがたいが、それで君が寝不足になっては本末転倒だろ。まったくもってその通りで、私も善処するつもりでいる。だから君が無理をすることではない。気持ちだけで十分だ。心配してくれるのは嬉しいが、そのために君に何があっては他の者たちに申し訳が立たない。何かあったらすぐ言ってください。絶対力になりますから。はあ、それじゃあ私はこれで。ルシアちゃんはええ子やな。ありがとう。何でもない、気にしないでくれ。まったく不思議な子だ。不思議な子ですね。割と真面目で、真面目に不思議ちゃんだと思うよ、ルシアは。まさかあいつの提案真に受けてねえだろうな。ランスさん、茶化すのやめてくださいよ、それ。ひどくないっすか、そランスさん。あとは、はい、シャリファ。この船室って倉庫だったっけ？違いますよー。どうしたい？ここはれっきとした私の部屋ですよ。置き場所に困っちゃってどうしようか迷っちゃうんです。いや、単純に物を減らせばいいんじゃないかと。そんなもったいないどれも素晴らしいものなのに。例えばこの仮面なんかいらないでしょ？かわいいじゃないですか、この不気味なのが。ならこの大きな壺は？ピクルスでもつけるんですか？何言ってるんですか？そんなもったいないことに使えないですよ。あ、この曲線のない絶妙な焼き色加減。無名ですけど名品ですよ。でもこの部屋に飾るには少し大きすぎません？飾るんなら食堂の方に。朝起きた時すぐ目のつく場所に置いておきたいのに。さいですか。だったらこの大きすぎる洋服ダンスを片付けたらどうです？こんなに大きいのいらないでしょ？これでも足りないぐらいなのに。ほんときっちり。一体なんでこんなに持ってんの？だって女の子はいろいろと利用じゃないですか。だからってこれは多すぎよ。一日一着着ても1年以上かかるわ。それでも家にいた時の10分の1なんだけど。仲間に誘っておいてなんですけど、シャリフさんハンガーに向いてないです。はあ。ああ、終わっちゃった。さーて、サイドイベントが何かあるかな？一個あるー。なんじゃらほい。謎の組織の暗躍。見よう。諸君忙しい中集まっていただきご苦労。それでは定例報告会に入りたいと思う。なんでルシア？我らルシアファンクラブの名において、どういうこと？ルシアファンクラブが発足しとってるよ、いつの間にか。何において？まずは同志ハンス、今回の調査報告を。は、今回の調査で新たな真実が、事実が判明いたしました。実はルシア様は大のぬいぐるみ好き、特に猫のぬいぐるみが好きだということが明らかになりました。部屋に飾ってあるのはクマのぬいぐるみじゃなかったか？あれ？ノーリアクション？愚か者が、ルシア様がぬいぐるみ好きだってあることは我らはとっくに知っておるわ。しかしルシア様が寝るときにぬいぐるみを抱いて寝てるという事実は知らないでしょう。甘いな、同志ハンスよ。なら聞くが、ルシア様は寝るとき何をお召しになるのか知っているのかね？それは、そんなことまで知ってんのか。気持ち悪いぞ、お前ら。ふふふ、実はルシア様はパジャマ派だということが調査で判明しております。なんだとそれは本当か。ルシア様はベッドで寝るときは愛用の白いパジャマを着用するようだ。しかもそのパジャマは14歳の誕生日にメイド嬢に作ってもらったそうです。14歳から体格が変わってないってことか、いつまで。おーおーわかったかね、同志ハンス。調査というのはここまでしてこそなのだよ。ふ、甘いな、同志諸君。私の調査結果を聞いて驚くな。実はルシア様は、C であることが判明したのだ。なんとこいつらダメだ。こいつら殲滅した方がいいぞ。それは本当かね、同志ラベンズ。はい、ある筋の情報で判明したことです。ある筋が気になるな。ドイツが漏らしたんだ、それ。ルシア様は間違いなく C です。なんと、最も限りなく正解に近い。あ、死んで。なんだ、それ。なんちゃら占いの歌が限りなく正解に近いって。安心です。感激です。俺が掴んだ情報が霞んでしまう。一番右のやつは、本日も実りある良き日であった。しかしさあ、ハスブロ、噂によればマーカスギルドがルシア様のマスターズ部隊を組織しているとか。その情報は私も掴んでいる。全く投げかわしいことだ。ルシア様をこの世からなくそうなら言語道断。あの地上に舞い降りた赤い天使ルシア・マーベリック、あの方にかつての英雄たちのような悲しい最後を遂げさせてはならん。幼さが昇りながらも力強いあの顔立ち、翼のように風に舞う群青色の長い髪、透き通るような肌、細かすぎず太すぎ、細すぎず太すぎもしない絶妙なボディライン、太
太すぎも小さすぎもしないバストとヒップ、腕枕膝枕してほしいほど良い肉付きの太もも、あの美しい天使をなんだ一体どうし、ちょっといやどうしたどうしたラメンズ、誰が入ってきたんだ、ルシアなのか、ルシアなのかこれ、誰だふふふ、誰だどうしハンス、あなたたちがおね、おーティーヤかこれ、ティーヤなのか、ティーヤなのかこれは、一兆年早い、語ること自体おぞましいわ、まさかあなたは先日ルシア様の仲間に加わってという不届きな、おもっくお姉様に好意を寄せる男はみんなティーヤが抹殺して、開ける、怖怖いんですけどちょっとガチじゃないですかティーヤさん、ひどいひどい、ティーヤさんガチなや、ガチなやつじゃないですかそれ、ちょっとか、うわいっぱい増えてる、左下見た、ホリデーイベント、空を見上げるもの、これ見てない気がすんな、見たっけ、見てないな、お珍しい組み合わせだな、何をしている、何も、ただ空を見ていただけ、そうか、あなたは何も、何をすればいいのかわからなくてな、似た者同士かお前ら、ならあなたは私と同じなのね、どうして生きているのかわからなくて、でも生きていかなければならなくて、どうしたらいいのかわからない、どうやって生きればいいのか、何をして生きればいいのか何もわからない、あなたもそうなのね、そうかもしれないな、私は弟を守るためとはいえ多くの命を奪った、弟を救ってくれた彼女をも殺そうとした、今もなお彼女たちを苦しめている組織に加担していた、その罪は永遠に消えない、結果的に彼女を殺さなかっただけで殺すつもりだった事実は変わらない、彼女を守ることは罪滅ぼしにもならないかもしれない、この戦いが、この旅が終わる時が来たら、その時は、この旅が終わる時、彼女はどこの誰ともわからない私を助けてくれた、でも私はそれにどう答えていい、答えたらいいのかわからない、あなたも同じなのね、そうかもしれない、彼女のひたむきさに本当はどう答えればいいのかわからないでいる、私のようなものが彼女のそばにいていいものかどうかわからない、彼女の命を狙った私を、よく思わない者もいるだろう、だからなおさら、ティーヤに狙われないか、大丈夫か、そうね、私の存在も彼女を危険にさらすだけ、君は、お、タルト君、姉ちゃん、ルシアお姉ちゃんたちがお菓子作ったんだってもらいに行こうよ、いや私はお前が行ってくればいい、姉ちゃんただでさえあんまり他の人と会おうとしないんだしさ、それは私をよく思わないのものもいるだろう、主にティーヤとかが思ってそうだけど大丈夫かな、そんなことないって、ほら行こうよ、やっぱり、やっぱり私とあなたは違うわね、弟がいるからってことか、だって私には守りたい人、私を慕ってくれる人いないもの、私には本当に何もないんだもの、どうしてかしら、少しだけ羨ましい気がする、わーレインちゃん、ちょっとビデオなんとかしたってや、せっかくだ行ってみるか、わー羨ましいか、君も何かを見つけられればいいのかもしれないな、レインちゃんが報われてほしいです、私これ見たな、仁義なき戦い、ある少女の陰謀に一人の男が立ち向かう、誰だろう、誰じゃろうか、あーやっぱお前か、やっぱお前か、何度も何度も失敗を積み重ね、ようやく完成したお姉様の部屋の合鍵、しかも今夜はコノハさんは里の会合で留守、代わりの忍びも始末しちゃったの、始末しちゃったの、それ伸びているお庭番強すぎない、まだレベル3だよティア、今日こそはお姉様のベッドで夜を共に、あーお姉様の寝顔最高ジュルリ、それではいただきます、またんかい、何者？パンドラ！お姉ちゃん、ジョージャーに手を出すのようだったらまずわしを倒さんかい、小声。お前は化け物の分際でお姉様の部屋に居座るパンドラ！お互い起こさないように小声でやってんだな。
呼ばに来たもんは追っ払ったるっつうね、ジョーちゃんとの約束さかい、ワイの黒い目の黒いうちはジョーちゃんに指一本触れさせんで、くならば勝負です。お姉様への愛を邪魔する者はたとえ誰であろうと粉砕します。超高校へ望むところじゃ、表でギッタギタにしたらは超高校へ。ミミック星が私に勝てると思ってるんですか？我の方こそ前に勝てると思ってるんか。はぁー、どりゃー接戦なのか、これ。なかなかやりますね。やらせません、やらせませんで。うわー、なんだこれ。ルシア起きるんじゃないか、こんだけ騒いでたら。よく寝た。起きちゃった。朝になっちゃった、これ。でも夜中に外が騒がしかったけど、なんだったんだろう。どうなってんの、結局。勝敗は？うねんなり学まだやってたのか、ゲフコ。何これ、お嬢ちゃんワイはやったやったで、グフ死んだ。いや本当に何があったのよ、パンドラさん男やで、お前男か女か分からへんけど、ティーヤ本気やなこれな。同じパーティーに入れといて大丈夫かな、不安になってきたんだけど。さてこんなとこかな、とりあえずは。さてさて、これは猫のぬいぐるみなんか、ダディーベアだからクマだよね。もっこもこう。さてそろそろ調査も終わってるんとちゃうか。どうすか、お帯ですか。すみすみ、オッケー。手形を持ってる状態では受けられませんか。草の里にも行かないといけないんだったな、忘れてたぜ。先に草の里行くか。すぐ上の方にあるだろう、忍びの里。確かここら辺にあったと思うんだけどね。確かここだな。仲間変えないとダメだ。しとこのはさんにして、はい、とりあえず2人でいいです。戦闘があるわけじゃないしね。じゃあす、手形交換してくれ。うん。プレミアムアイテム、なんだと、なんじゃとって、なんじゃこりゃおい、なにそれ、なにそれ、〇〇〇の本。つまりそれは、つまりそれはどういうことだって言うんだい。どこにあんだよ〇〇〇の本。〇〇〇な本どこですか。ここら辺にあっても良さそうなんだけどね。ないな。〇〇〇な本。ない。ないですよ。どこですか。もう多分、あったあったあった、プレミアムアイテムなのかよ。良い子は読んじゃいけません。なんかに使うのかな今後。お、やったぜ。ご苦労。こんなもんか。オーケー。ということなので、ティーヤ入れて、コリを入れて、アリス。オッケー。で、あとは、蛮族のところに行こうじゃねえかっちゅう話だな。蛮族って、東の方にあったと思うんだけど、どこら辺だったかな？どこら辺だったかしら？下の方だったっけ？全く記憶にない。全く記憶にないぜ。探しまーす。ここだ！ここだぜ。あれ？誰だ？うが？ちょっと待てー！変な子がいたな。あれ戻ってきた。うが？お？くんくん。くんくん？うがうが。ルシアのポケットを指さしてる。クッキーが欲しい。はぁ、あ。くれてやろう。アメちゃんも98個ぐらい持ってるぜ。なんか喜んどるな、この子な。喜んでくれて嬉しい。うがー、アトラ、アトラ。あなたの名前はアトラなの？私はルシアよ、よろしくね、アトラ。うか、あ唐突だな、おい、これ。仲間になった。
はい、うがで、あなた一緒に来るの？わ、そんな捨てられた子犬みたいな目しないでよ。もしかして餌付けしちゃった？仲間になった。やったぜ。アトラは戦士系のキャラで斧やハンマーなどの大型武器を得意とします。はあ、仲間になったぜ。よくわからんが仲間になったぜ。これで終わりか。ちゃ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 。ふん。あら、かわいい。割と好き、こういう子。割と好きだぜ、こういう子。ふむ。ぶったたく。はあ。おたけび。攻撃力プラス防御力上昇。自己バフありか。なかなか強いかもしれんな。ふむ。仲間になりましたね、と。さて、あ、あと、そういえば、なんか、あれ、これなんだっけ？これ何？ジェミー&クラウドか。ちょっと待って。アレクメンデル図書館っていうのが確かどっかにあったやろ？アレクメンデル図書館。アレクメンデル図書館っていうのを、ない。あれ、どこだったっけかな？ちょっと待ってな。アレクメンデル図書館、みたいなのが、確か、なんか情報があった気がするんだよな。あった、これだ。これを、これをあそこ、アクスタン？アクスタンだっけ？違う気がすんな。わかんない。なんかそこら辺の図書館で調べるもよし的な話があった気がするんで、じゃそれ行くか。今回結構今までいろんなコメントいただいてるんだけど、結構ね、メモってないから忘れちってるところとかもあるんで、一個ずつちょっとね、じゅんぐり回収していこう。やることがね、ほんと多くてね、忘れちゃうんだよね、毎回ね。ごめん。とりあえず、図書館方面まで行きまーす。お？なんだい？私に誰かしら？あのサルベージ野郎から手紙も預かってる。そういえば、しばらく見ないからすっかり騙されたと思ってきたけど、俺の墓話を、信じてくれてありがとう。約束の分け前。カルナックソード、ドミニオン、オーガベルト、金貨、やったぜ。なんだ、信じてなかったのに投資したのか。いや、そういうわけじゃん。やっぱ腑に落ちないんだよ。どうしてあんたはあいつの話を信じたんだい。別に全部信じちゃったわけじゃないよ。ただ信じなければよかったって後悔するより、信じてあげればよかったって後悔する方が嫌だったから、それだけよ。わー、ドミニオンってなんだ。はあ、竜の鱗から作られた探検。竜特攻の武器か。そういえば、サルベージ野郎の話の続編はどうなったのかなと思って、ちょっとここに来てみました。あれ、こんな子前からいたっけ？前からいましたね、この子ね。サルベージ野郎は、いいやつだったっていうことか。まあ、基本このゲーム、なんだろう。何かあるよね、基本。基本的に何かあるよね。その、話の中にっていうか、なんていうか。うん。行こう。ティーヤにも会いたいんだよな。ティーヤじゃない。いつの間にか私の脳内では妹がティーヤということになってしまっている。先に病院行くか。で、一泊して図書館行こうぜ。アンナいる、お姉ちゃんだよ。お、誰だ、お客さん。この人は前に手紙に話したザンプさん。これはちょうどいいところに置いていただいた。実はね、なんだい？魔法学校に？ぜひとも彼女を我が魔法学校に入学させたい。でもどうして？私は腰痛でこの病院に通院してまして、その時入院していたアンナちゃんと交流するようになったんですが、その時彼女が学校や魔法に関心を示すので、最初は冗談半分に初歩の魔法をしてたんです。そしたら、マジ？そこで物は試しと適性検査をしましたら、それはもう彼女は類まれなる才能の持ち主で、我が魔法評議会としましても、これほどの才能を眠らせるのはもったいないとつきましては、ぜひとも。でも学費とか高いんでしょ？ご心配なく、学費なら評議会満場一致で水上金、奨学金を支給することになりました。もちろんあとは彼女の成績次第ですが。アンナはどうしたい？せっかく病気が治ってまたお姉ちゃんと一緒に暮らせる。でも学校に入ったらまたお姉ちゃんと離れ離れ。ならやめる？でも勉強したい。お勉強いっぱいして魔法が使えるようになって、お姉ちゃんや村のみんなに恩返しがしたい。なら頑張んなさい。
アンナ仲間になるのかな、もしかして今後。ふーむ、アンナが魔法学校に入学か、うふふ。嬉しいんか、そりゃ嬉しいよな、そら嬉しいよな。ちょっとごめんごめん、一泊して、はい、一日しようか。ポンポンポン、そういえば最近鉱石ラジオを聞いてない気がするんだけど、鉱石ラジオ、あったあったあった、同じ話かな全部。セントシルバー鉱石 P ガガー、あはは。本日のお便り、うん、ついに彼氏とゴールインしました。そしたら彼毎晩激しくって、けどろけ話かよ。話違う気がするな。でも最近悩みがあります。彼の周りは可愛い子が多くて、そんな子たちが彼と話してるだけでいついつい不安になってしまいます。でも私は教師の身、彼を信じて黙って見守ることしかできませんって。あんた教師かよ。教師と生徒ってことこれ。アンボがってなんで僕殴るわけ。あ、でも教師と生徒の禁断のラブ、紡ぎ弾なんかドキドキしちゃう。でも彼氏が生徒だとはハンブル。何はともかく頑張ってくださいね。はぁ、あ、別の教師って可能性もあるか。あれ、精神っていうかあれがもらえなかったな。どうも、図書館行きまーす。アレックメンデルつけてっから入る。なんか変わったものがあるんじゃないかと思ってるんだが、特に変わった、ある、これだ。ほう、アレックメンデル図書館読もう。古代堂で書いてある。あっちゃチャーやで、これ。レルちゃん、ちょっと出てきてくれ。レルちゃん。はい。うん。レイドランゲージ。さて。東の街灯に雨の日だけ現れる幻の図書館。ただし、見つけても静かに読むと告げなければ中に入ることを許されない。あと、アレクメンデル時代の金貨が入館料に必要。いろいろ厳しいわね。ふむ？これであれだ。これであれですよ。つまりあれですよ。行けるようになるっていうことか。海、探すか。ついでだし探すか。知力とかもいろいろ上げときたいんだよね。なんか物語的なものってないんだっけ、こっちに。知力上げとくと、視力上げとくとあれだっけ、なんか図書館の読めるポイントが減るとかだっけ。視力はじゃあ上げといてもまあ損はないのか。上げるだけ上げとくか。上げるだけ上げて、情報を入手できたんで、で、あれだな。アレクメンデル図書館ちょっと探しに行きますわ。アレクメンデル図書館探しに行きまーす。お、これか、これっぽくねえか。お、これだ。静かに読むだったな。静かに、かーみに、よーまみむ。はい、どうぞいらっしゃいませ。やったぜ、ジャスビリー。入る。あ、プラチナカード持ってるからいいんだ。日付が足りないな。全然。ほとんどの本は知力が20はないと題名にも気づくことが難しい。あ、知力がないと厳しいのか。途中仮想。うん。どれどれ？昆虫の死体から入るんだ。ギード山やネイファンの森に生息。え、気づかなかったな。やったぜ。これでいろいろなところが、いろいろなところ気づけるようになるな、これでな。早く来るべきだったな。ギルゴレスのガードルードの森に群生しているのか。すげえのかな。ふむ？スタークリスタル。どこにあるんだろうか、こんなの。バジリスクの額の石が死後結晶化したもの。特に決まった採取場所はない。厳しいな。ふむ？ムーンストーン。読んでる時間がない。読んでる時間がないぜ。こんだけ広いのに光ってるとこが全然ないのは、知力が足りないっていうことか？知力が足りないんだろうな、多分な。
ディメンジョンキーについて。はあ、読もう。これなんだい？そういえばディメンジョンキー使ってないな。ディメンジョンキーの作り方が載っていた。すごい、これメアリーに教えたら作ってもらえそう。公募でディメンジョンキーが作れるようになった。やったぜ。もう多分読んでる余裕がないな、これな。ディメンジョンキーが使えるようになったら、これでいろいろ行ける場所が増えるな。一番最初のところにも行きたいしね。ちょっと時間がない。一回出てもう一回入り直そう。一回出てもう一回入り直しまーすよー。どこここ。あ、反対側。結構広いな、ここな。今ちなみに知力いくつなんだろう。ちょっとミミネちゃーん。ルシアのデータ教えて。知力46。どんなもんなんじゃろうか。おい。消えた。あー、一日。雨の日じゃないから、シューって消えてたね、今。シューって消えてきましたね。現れた。毎回撃たなきゃいけないの、これ。静かに。読む。はい。全部読むまでにこれ何回繰り返さなきゃいけない。あー、ごめんごめんごめん。ごめんごめん。250です。250ポイントで。下から攻めていこう。この2つは読んだ。こっち側攻めよう。ローグキーのレベル3を連成する術式。ちょっと待って、ローグキーは一旦いいよ。まあ、でも、どうせ全部読むんだから読んでいくか。プリシラーが使えるようになる。ははーん。パワーストーン140。だいぶ消耗すんな、これ。で、140。ちょっと待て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 。全然足りねえぞ。全然足りねえぞ、おい、これ。ムーンストーン。北部の森によく落ちてる。ふむ？もう読めない。50の読み物ないかな、50の読み物。50の読み物ないっすか。この下のやつは今、膨大なやつを要求されたやつだからな。これもう、何回も入り直さなきゃダメだ。ちぃ、めんどくさいわね。もういいでーす。ちょっと待て待て、今回全然何もしないまま終わってしまうぞ。それはいかん。それはいかんのだよ。それはいかんのだよ。どこだ、雨。あった。ふぅ。もう、いいでしょ？顔パスして。いい加減、顔パスしてほしい。しかし、プラチナチケットは最初の方に手に入れておいてよかったなぁ。プラチナカードか。世間話。一種の結界。ほら、ここって貴重な書物が多いから昔の魔法使いがね。これ以上は企業秘密。図書館の利用について。はぁ？あいあーい。で、これ読んで。最果ての塔の地下洞窟でよく採取される。ふむ？視力つけてこないとダメかもしれんな。レンバス。魔法の携帯色。ちょっと待って、こっちはなんだっけ。パワーストーン。こっちの方が気になるな。読もう。これメモってプレシダに教えましょう。石錬成が使えるようになった。あとはなんか、携帯色って書いてあったから、一旦こんぐらいにしとくか、コンパートは。時間がねえ。録画時間がやべえ。ということで、一旦撤収。ということなので、あとは何をするかっちゅうと、ディメンジョンキーが作れるようになったっつってたから、ちょっとその前にパーティー。パーティーを戻そう。パーティー戻そうぜ。でかいな。君でかいな。コリオコリオ。お、アリス。ディメンジョンキーが作れるようになったっちゅう話を聞いたんだけど、どう？何か作る？ディメンジョンキー作ってくれ。いっぱいあんな。これか？マジックキーと、あ、作れんじゃん。5個ぐらい作ってもらう？ゴン。
5個も必要なかったかな、5個も必要なかったかな、これ。やったー、よくわかんないけど5個手に入れた。やったぜ。ピーチーちゃんが何か顔つったら私怒るのよ。話をする。街頭のどこかにドールタウンっていうゴーレム技術の発達した錬金術師たちの村がある。飛行船に乗れたらぜひ行ってみたいなと思ったのよ。はぁ、シャリファには気をつけてな、あの子好きあれば何でも買いまくるから。ドールタウン、街頭のどこかにドールタウンね。何か作るだか、作れない。ファルコンソード、これ作れんな。エレメントソード作ってもらう。ちなみに属性武器ってさ、属性武器って Z スラッシュとかのスキルに属性乗る？乗るんだったら強いなって思うんだけど、そこんとこどうなん残暑、どうなん残暑。ディメンジョン機いっぱい作れたから開けに行くか開けに行くか、いろんなところ、いろいろ開けな、いろいろ開けられる場所はあったけど、まずは五島列島の下のとこ開けに行くか。せやな、五島列島の下のとこ開けようぜ。ここだ。ヘロイン5個もあるから1個使っちゃってもいいだろ、これ。構わん。構わんだろ。はい、押してる。ふん。やったぜ。そういえば船の中にもあった気がすんな。お、何じゃこう。へいらっしゃい。あ、マジックキー言ってんだ。トレジャー。あ、そういえばこれ全然使ってなかったな、トレジャー。3個くらい買っていくか。マジックキーもちょっと1個買っとくか。はい、どうもー。ふーむ。船の中にも確かさ、ディメンジョンキー使わなきゃいけないとこなかったっけ？一番下の方にさ、あった気がする。あった気がするんだけど。そういえば、アトラちゃんの部屋はどこだろう？アトラの部屋はどこ残暑？ビドウさんの部屋だった。ちょっとごめん。アトラー。あー、ティアの部屋だった。ごめん。あれー、どこだ？部屋がいっぱいあるからさ、部屋の前に看板立てておいてほしいんだけど。部屋の前に看板立てておいてほしいんですけれども、これ、わかんない。ごめん。私にはわからんかった。別の場所にいるのかもしれんな。ガチャリンコ。確かこの奥にもディメンジョンキーを使うところがあったような、なかった。ある！これなんじゃ？うん。ひらり？なんだこれ？あ？どこだこれ？我が高速ショップへようこそ！どこ？さあ欲しいものがあれば、アレク・メンデル金貨と交換してやろう！なんじゃ？バハ・バルムンク。桜吹雪に次ぐと言われた最強剣。20個金貨必要。今8個しか持ってない。欲しくても足りない。エリートスター。パーティーオプション。装備するときに戦闘終了時に CA ボーナス。なんだと？でも持ってるよね。持ってるよね、エリートスターってね。持ってる。これ何？メギドフレアの書。持ってる。メギドフレアの書もう一冊ぐらい持ってた気がするんだけど。売るから金貨30と交換してくれない？そういうわけにはいかん？ロードジャケット。時空石。はぁ、時空石ね。スピリチュア。あ、お酒か。これなんだ？エンジェルセット。あんまりいらないな。これを？お、名画！買う？アレクメンデル金貨使っちゃってもいいんかな？わかんないな。でもどっか、これだろう、でも一番は。これだろう。名画だろ、これ。手に入れるべき、最優先は。いいですか。むむ、お主、あ、お、何それ、まるまるまるの本。よければ金貨ちょっと待て、交換するかエッチな本欲しいのか、お前お前さん、エッチな本欲しいんか。ちょっと待て、何かに使えそうだからまだ持っとくけど、コメントで売っちゃっていいよっていうことであれば売っちゃいますけどね。そういえば結構美術品も集まってる気がするから、美術品も結構集まってるじゃろっていうところで、ちょっとあの美術品のポイントにしてもらってくるか。せやな、せやな、せやな。
ここら辺に外とかにいないの？いた。うがうがうが。かわいい。かわいいです。ということなので、ここどこ？あ、五島列島に来た。ディメンジョンキーを発動させに来たのか。ちょっとごめん、行ったり来たりだけど、一旦レスタリアに行って、ポイントにしてもらおう。結構名画とかさ、前回、前々回から引き続き集まってるから、そろそろちょうどいいと思うんだよね。そろそろちょうどいいと思うんです。うん。さてさて。手紙も来てるのかな？手紙も来てるのかしら？まずはこっち。はい、持ってきたぜー。ごめんね、こっちじゃなかった。はい、どう？あたす。いっぱい集まったよ。どうだい？どれどれ？よし、目がね。ドリーの冒涜じゃないか。アレク・メンデルキンか。よし、リルスの肩の陛下か。あとはこんなもんかな。はっ。589。結構集まったんちゃう？なんかくれ。アイテムと交換。589。俺にこれ受け取ってね。アサシン・クロウ。一個だけ？いっぱい集めてきたのに一個だけなの？ダメか。アサシン・クロウってなんだ？君装備できるでしょ。アサシンクロウ。あった。敵を一撃で倒せる爪。必殺率も高い。攻撃力でも低いな。うん。手紙来てるかな、手紙。やべえ、今回もう50分も録画してるんですけれども、一回も戦闘してないという事実。あれ、来てない。ああ、もう妹との手紙交換タイマー終了かい？これ。終了なのかい？終了なのかい？しゃあないな。じゃあ、氷のところ行くか。氷のドラゴン。雪のドラゴン？雪のドラゴンをさ、ちゃっとさ、倒しに行きたいわけですよ、私。このメンツで行けるか？あべ！やっちまったぜ。やっちまった。逃げる！使う！撤退！ふぅ。ほんとマジめんどくさいから考えてほしい。やったぜ。ふぅ。ひぃ。見えてるのに当たってしまった。マジで、あのさ、飛行船の戦闘マジめんどくさいんだって、ほんと。何回かやったけど。マジ勘弁的な感じですよ、ほんとにあれ。このドラゴン倒すか。このドラゴン倒してしまいだな、今回な、多分な。このメンツで倒せるかちょっとほとほと心配なんだけど。ルシアが一人で何とかしてくれると信じたい。一応セーブポイントを分けて、先にこっちのでっかいやつから倒すか。おめえはどんな感じなんだい。あ、スノートロール。ただの雑魚だな、これ。ただの雑魚ですね。Z スラッシュ。愛の技。愛の技重いな、これな。愛が重いな、おい。お、一発でも食らったら死ぬ気がする。バラキリー召喚。奥義、かすめとる。いただきや。失敗。うん。ナイス。あとは通常攻撃いいやろ。かすめとる。倒しちゃうか。ああ、倒した。素早さ低いのか。キアのレベルも着実に上がってきますね。1しかヒット目に上がってない。これはひどい。倒せるかな。行くか。お？何か来る。さて、イベント戦闘か。デュフォン。強そうだな、これな。完全にお荷物が一人いますからね、これ。これね。実質的には二人です。失敗。封印剣、防御、マインドブレス、かすめ取ってくれ。なんですって。いただきゃ。ハイポーションかすめ取った。大したもんもらえないな。アリス感電してしまった。なぜ感電したし。ブラインソード、防御、ウェポンブレス、感電してもなんとか。うん、感電してもいける。
やばい、死ぬ。これは死ぬ。雷鳴剣、雷系か炎が効きやすいか。ちょっとアイテムでハイヒール、ハイヒールでどんぐらい回復してくれる。ダメ、これじゃ勝負になんない。みんな一時撤退。あれ、あ、イベント戦闘ですか。危なかった。それにしても傷がすぐ治っちゃうなんて。逃げて正解だったね、お姉ちゃんたち。あいつは不死身竜デュフォン。この島を支配している竜さ。誰だ？にゃんこや。君は？俺の名はノーイン。こいつは相棒のガオ。ガー。あいつは普通の方法じゃ絶対に倒せない。今あいつを倒せるのはエイミー姉ちゃんだけだ。どういう意味？エイミーってなんか聞いたことあるようなないよ。仲間になかったっけ？多分村は大騒ぎだと思うから。それだけ言いに来たんだ。どういうこと？何言ってる意味がさっぱりわかりません。死にそうです。あんたなんてことしてくれた。だなんでディフォン様と戦っただ。向こうから襲ってきたんだし、やっぱりよそ者を入れるべきじゃなかった。だからわしは反対したんじゃ。それをお主らと来たら外交も打ち切られて、少しでもそれが余計なことだと言っとるんじゃ。おかげでまたディフォン様を。ああもうおしまいじゃ。いやまだ間に合う。今からギボン様の許しを請えば。出てってくれ。あんたを村に入れたのが間違えちゃった。さっさと出て行ってくれ。そしてもう二度と来ないでくれ。どういうこっちゃ。はあ。一体全体なんなのよ、もう。不死身の化け物に襲われたと思ったら出し抜けに出てけって、ちゃんと説明しなさいよ。おっしゃる通りですよ。はあ。おとなしく宝探しだけしてくれればよかっただべ。ごめん、宝探ししてないんだけど、まだ。宝探ししてないんだけど、まだ。ちょっと待ってよ。困っちゃうよ。まだあったのか。行けなくなっちゃった？もしかして上。失敗した。完全に失敗した感あるんだけど。左の方のさ、どうなんか、ダンジョンの方から先に行った方が良かったか？これもしかして。ちょっと外に出て、あれ？君は。出てけって言われたでしょ。こんな村の連中なんか追っておいた方がいいよ。かまったところでお姉ちゃんには何のとこもないからさ。お？おせっかいやこ。ねえ、ノインくんだっけ？一体この村で何が起こってるのか教えてくれないかな？言ったはずだよ、首を突っ込んだって何もいいことないから。でも、訳を話してくれたっていいでしょ？あの不死身の化け物と村人の態度。一体この村は何なのよ？村のみんなは単なる育児なしさ。何もしなければそれでいいと思ってる。だからお姉ちゃんが何かしてやる価値なんてないんだ。どういうこと？ちゅまりどういうこと？手紙？お？それでもお姉ちゃんが、おせっかいを焼いてくれるなら、一度村を出て村外れの一軒家まで来てほしい。はは？どこ？おせっかいを焼きたかったら村外れに来いって言ってよう。はあ、どうなる？ここみたいね。でもなんでこんな村外れに？僕たちは嫌われ者だからね。あら？あんた、本当に来るとは思わなかったよ。お姉ちゃんってお人よしだね。それともバカ？男の子かい？これ。女の子かい？ありがとう。まあいいわや。それより説明してくれるよね。一体何がこの島で起こってるの？そんな難しいことじゃないよ。この間お姉ちゃんを襲った竜、ギフォンのことは前にも言ったよね。この島は見ての通り一年中雪に覆われてるんだ。だから生活は涼に頼るしかない。でも10年に一度、あいつギフォンが休眠期から目覚めて島中の獲物を食い散らかすんだ。食い荒らす。その度に村は壊滅しかけた。そして今年がまたその10年目の活動期なんだ。でもだったらなんで退治しようと思わなかったの？言ったでしょ、あいつは不死身だって。でも一つだけあいつを倒す方法があったんだ。10年前の活動期、ロビンって人がそれを突き止め、ディフォンに戦いを挑んだ。でもロビンは勝てなかった。負けて死んだ。怒り狂ったディフォンは報復に出て、村は今まで以上の被害を受けた。それ以来、村のみんなは諦めるようになったんだ。今度活動期が来ても、休眠期に入るまでじっと耐えれば、そうすれば村は守れるって。お姉ちゃんはそれが賢明だと思う？そのロビンって人はバカなことをしたと思う？どうかな。だってその人は村を救おうとして戦ったんでしょ？でも村のみんなはそうは思わなかった。ロビンは事態を悪化させたと断罪され、その家族は村を追い出されたんだ。ひどい。それが君たちか、もしかして。だからロビンの家族はこう思ったんだ。いつかティフォンを倒して父親の名誉を取り戻そうって。でもロビンの妻は辛労で数年後に死んだ。ロビンの力を受け継いだ娘のエイミーも。倒す方法あるって言ったよね。なら倒しましょうよ。私も手伝うからさ。お姉ちゃんには無理だと思うよ。何を、あんたも諦めるわけ？違うよ。僕はお姉ちゃんには無理って言ったんだ。
前にも言ったよ、あいつを倒せるのはエイミー姉ちゃんだけだ。見せてあげるよ、リフォンの弱点を。どういうこっちゃ。つまりどういうこっちゃ。お、あれ、あの山の頂に何か光ってるのが見えるよね。リフォンの心臓、あれがあいつの弱点。リフォンは自分の命をあの山の頂に封印している。あれが無事な限りリフォンはいくら傷つけても死なない。逆に言えばあいつさえ破壊すればあいつを倒せるのね。はあ、だけどそう簡単にはいかない。あの山は険しすぎて誰も登れない。空からも山頂付近は風が強くて近づけない。じゃあどうするのよ。こっから射抜くしかない。へえ、弓使い。距離だってあるし風も強い。何より矢が当たったぐらいで破壊できるの。ロビンだったらそれができた。ウォルソンさんとか何とかしてくれませんか。ダメかな。風の結界を打ち破るロビンの魔球術と特殊な魔力を込めたアルトの矢ならね。そしてその二つを受け継いだのは一人娘のエイミーなんだ。だからリボンは彼女しか倒せない。でもエイミーは。エイミーって子に何があったの。うん、あら、この子がエイミー。病に伏せってるのかい、もしかして。エイミー姉ちゃん今帰ったよ。ん、お帰りのい。体の具合はどう。いつも通り。本当ダメな姉ちゃんでごめんね。そんな言い訳だからいつまで経っても治んないんだよ。ああ、エイミーさん病気なの。誰かいるの。見えてないのか。恥ずかしいじゃない。まさかエイミーさん目が見えないの。1年前病気になってそれ以来。でも治ればきっとまた見えるようになるんだ。だから、はあ、やっと話が見えてきたわね。だからお願いだ、エイミー姉ちゃんの病気を治してほしいんだ。もちろん報酬を払う。もう姉ちゃんしかいない。前にもライやステラって人も来たけど村の連中が追い出しちゃって。はあ、500ゴルムで引き受けるわ。はあ、安いのか高いのか。この子にたちにとったら高いんじゃないか。500。情報、エイミーの病気。はあ、でもさ、ちょっと待って、上の方に他をおるこれか。ちょっと待って、先にさ、先に探索した方が良かったのではないだろうか。先にこっちの上探索した方が良かったんじゃなかろうか。一応セーブポイントを分けてコメントを確認しましょうか。おい、先そっちやってなかったらダメだよみたいなコメントがあるんだとしたら、リセットして前回のセーブか、一個前のセーブからやり直して、でダンジョンの探索の先にやりましょう。はい、まだ後でもいけるよっていうことであれば、まあ、このまま進めてもいいかなって思いますけど。はい、ということなので、ちょうど時間もいいところですし、今回この辺で切りたいと思います。また次のパートでお会いしましょう。またね。